では泉代表の定例会見を開始します。では代表お願いします。はい、まあ通常はというか毎週は午前中でしたけども、今日はちょっとさまざまな予定の関係でこう午後ということになりました。よろしくお願いします。まず防衛省と自衛隊のこの不祥事の問題ですね。防衛大臣も会見を開いて自らは1ヶ月の減給ということ、そして延べ220人が処分ということであります。これ海自と航空自衛隊での特定秘密の違法な運用、そして手当の不正受給などなどですね、まあ、そういったこと、さらにはまあこの海自の潜水艦の乗組員におけるまあ川中からの物品の供与、飲食接待などなどですね、まあ、かなり大規模な処分ということになりました。まあ、これはですね、5年で43兆円というこの巨額の防衛費の問題で、先日も記事になりましたけれども、1300億円ほどが当初予定していた予算が消化できなかったということも明らかになりました。まあ、かなりこの防衛省自衛隊の現場にさまざまな歪みが起きている、おそらく対応力を超えているのじゃないかという状況が出てるんじゃないかと思います。もちろんこの潜水艦乗組員云々の問題だとかはずいぶん以前から行われていたということですから、これはこれで根深い問題ではあるわけですが、改めて国民には防衛増税を言いながら一方で予算を使いこなせないってわけですから、使い切れないってわけですから、ここには相当な矛盾がありますよね。ですから防衛増税撤回と、まあ、今も事実上先送りをしているわけですが、この防衛増税撤回ということを政府、岸田総理は改めて考えるべきだということがまず一つ。そしてこの予算が適切なものかどうか、ここも国会として検証必要ですね。ですので次期国会、これ臨時国会になるかもしれませんが、この今日これ、ね、防衛白書を出されたばっかりですけれども、この防衛白書を持ってきましたけれども、改めてですね、この中にあるこの防衛予算などなど含めて徹底的に中身を点検をしなきゃいけないというふうに考えていますので、まあ次の国会、これ防衛予算総点検国会だということも我々想定をしてですね、準備をしていかなければならないなと思っています。現場では極めて真面目に日々スクランブルや警戒監視に当たっている自衛隊員がおります。真面目に仕事をしている隊員、訓練に携わっている隊員はたくさんいます。そういう隊員たちからしてもですね、こうした不祥事というのは自らの組織の信頼を失墜させる行為であり、世の中の目も厳しくなるということで、大変遺憾に思っている自衛隊員の方々多いと思います。そういったこの組織に歪みを与えてしまうようなこの昨今の防衛政策になっていないのかどうかというところも含めてですね、立憲民主党として我が国を守る自衛隊の皆さんがちゃんと仕事ができる環境に変えていくということは必要だと思っておりますので、引き続きこの問題取り組んでいきたいと考えています。で、私は、もちろん代表になる前というか、まだ当選して2回、3回ぐらいの時には、ずいぶんですね、内閣委員会で仕事をしていましたんで、公益通報の保護法というのは、私自身も取り組んできた法案の一つでした。当時も民間企業の中における不利益取り扱いというものがあって、例えば取引先の下請けの会社の社長が公益通報をしたら、会社が立ち行かなくなったケースとかですね、いろんなその公益通報者の受けた被害というものを目にしてきて、その都度その都度公益通報者保護法をちゃんと定着させて、どの組織でも通報者が守らなければいけないということを繰り返し言ってきたわけなんですが、やはりこれがまだ徹底していないなということを実感いたします。今兵庫県の県庁でもですね、大変残念なことになってしまっているということで、その告発をした元幹部がですね、
自ら命を絶つということで、改めてお悔やみ申し上げたいというふうに思いますし、まあ、そして今、百条委員会も行われておりますが、やはりこの拙速な処分だとか、まさにその上に立つ者がですね、嘘800とか、事実無根だということを一方的に言って、しかも言った人間まで当然特定されてですね、相当なプレッシャーを受けたということもこれ事実でありまして、まあ、真相はこれからまさに百条委員会の中で、さまざまに解明されていくことであると思いますが、ぜひこの百条委員会はですね、しっかりそういった点を明らかにしていただかなきゃいけない、まあ、その他にもさまざま、鹿児島県警の問題ですとか、いろいろと言われているものもあります、とにかくその通報者というのは立場が守られなければならない、そういう中で、究明が進んでいってですね、それがまあ真実かどうかということは、まあ、当然一つ一つ判断されていくわけですけれども、通報者そのものが危うくなるようなことではならないと、これも改めて言わなければいけないと思っています。まあ、兵庫県においてはですね、立憲民主党の所属議員ですとか、そして同じ会派のメンバーはこの疑惑に対してはいち早く問題視をして、まあ、行動もしてきているということで、それそのものは、まあ、正しいことであると思いますし、まあ、議会の中でしっかり解決をして、議会の中でもですね、解決をしていく必要があろうと思います。さて、東京都知事選もですね、そして東京都議選も終わりました。まあ、結果は結果としてもう出たわけでありまして、これは今、基本的には戦った陣営の中で、さまざまな分析や検証を行うということであろうと思うし、まあ、立憲民主党においては、まあ、特に、まあ、都知事選ということもありですね、東京都連の中で、その分析なりを進めていくということにもなろうし、まあ、さはさりながら、首都東京の知事選ですから、我々執行役員会の中でも、すでに意見交換はしてきているところであります。改めて応援をしてくださった、まあ、全ての皆様に、これは応援した我々も一人ではありますけれども、感謝を申し上げたいというふうに思いますし、我々の訴え方が、あるいは訴えが通じなかったということについては、ここを反省をしですね、いかに次につなげていくかということも必要だろうと考えております。一方で、これは東京の都知事選と全国で行われる衆議院総選挙というのは、また選挙制度も違えば、そして選挙そのものの中身も大きく異なります。構図も異なりますから、改めて立憲民主党としては総選挙に向けてですね、その準備を進めていくということをさらに力を入れていきます。昨日は鹿児島県へ行ってきました。そこでも政権交代案件ということで、共に鹿児島、熊本、宮崎の3県の県連の役員たちと意見交換を行いですね、空白にさらに候補者を出すよう取り組みを要請をしたところであります。今日はこれから新潟、明日も新潟ですね、そして、あさってが和歌山、日曜日が和歌山、そして月曜日が群馬ということで、政権交代案件引き続き続けて、まいります。そして立憲政治塾、また今週土曜日行われますので、今回は長妻政調会長ですけれども、この立憲政治塾でもですね、今改めて塾生の皆さんに、この国政にエントリーをしたい方についてはぜひ公募に紙を提出してほしいということを呼びかけをしておりますので、すでにもう何件かその公募に応じて、用紙を提出するという方々が出てきております。まあ、そういったことも含めて候補者擁立をできる限り早期にまた進めていきたいと、このようにも考えているところで、あります。はい、まず私からは以上です。質問と受け止まりますけれども、後ろの日程の都合で15時45分までには確実に終了しますので、ご了承いただければと思います。では同志さん、どうぞ。大
海道新聞の鶴澤と申します。冒頭ご発言にありました防衛省と自衛隊の不祥事の関係で2点お伺いさせてください。まず1点が今回 その閉会中にですね、こういった大規模な処分が行われたこと、それ自体の受け止めをお伺いしたいんですが、こうやって、この閉会中にですね、何が国会で政府側に対して正す場が必要ではないか、閉会中止についての閉会中審査等への考えについてのご見解をいただければと思います。これはもう先週もお話ししていますから、我々としてはこれ可能な限りやはりそういったことも考えていきたいと思います。処分が閉会中になったか、それとも国会開会中にできたのかっていうのは、これは国会閉会してから出てきている事実もたくさんありますからね。そこは閉会中だから何か意図を持ってずらしたというところまでの話ではないのかなとは考えています。安住さん、フリーランスの安住です。次期選挙について言及されましたので、それについてお伺いします。ですね、今年になって選挙はですね、非常にネット戦略というかネットの影響を受けがちになっています。特に東京都知事選はですね、ネット戦略に勝った候補がですね、大量得票を取るというような、そういう結果になっております。ところがやっぱりネットの世界っていうのはどうしてもやっぱりですね、特定の市議が入り込む可能性が非常に強く、なおかつ動画の場合はですね、広告料を取るためにそういったところのバズるところを優先の重視的に出すというところはあります。でそれも含めて選挙妨害などの問題について公職選挙法の改正というような動きがありまして、この国会で閉会した6月に閉会した国会で審議されるということもありましたけども、後回しになってしまったんですが、この公職選挙法改正でですね、例えば選挙期間中に、動画についてはですね、そういった類の動画に関しては、出していけないというわけではなくって、収益に関して課金させないようなシステムを作るとか、それはすごく簡単な方法だと思うんですけども、そういったところの検討というのはいかがお考えでしょうか。はい、ありがとうございます。それは十分あり得ることだと考えます。これまでも実は公職選挙法というのはですね、広く目について広く展開できて有権者に大きな影響を与えるものについては、つどつどやはりルールを定めてきているという歴史はあると思うんですよね。例えばビラにしたって、わざわざ証紙を貼って枚数制限をしているのはなぜかといえば、やはりそれがとにかく自由であればいくらでも何百万枚と巻くことも可能になってしまって、ある意味中立公正な選挙を運営できなくなるということから規制をしているわけですよね。テレビでもやはりこれが公平な報道、公正な報道ということがルール化されているということもある。やはりそういった意味では新しい媒体としてのこのネットについては、今全くその意味での規制がない状況ですから、一つ今おっしゃったように課金についてどう検討していくかということも十分な論点になりうると思いますし、そもそもこのネット動画の世界においてさまざまな動画もこれは真実であるものないもの、フェイクなものも含めて拡散しかねないという状況の中で、何をどういうふうにルール化していくのかというのは、これはやはり政治の中で検討されてしかるべきことだと、はい、考えています。共同通信の橋本です。防衛省の不祥事について改めて伺います。今回4項目について200人以上と処分をされました。特に特定秘密の不適切な扱いについては、諸外国との関係等も含め深刻な問題かと思いますが、このあたり代表の認識が改めてお願いいたします。これ2014年に特定秘密保護法ができて、でおそらく自衛隊のこれあってはならないことではあるものの、やはりこの現場のそれぞれの環境の中でですね、情報を共有していい情報と共有してはならない情報の瞬別区別がまだまだ徹底していないということを感じますね。ですから例えば同じ
まあ、船なりあるいは潜水艦のオペレーションルームがあるところでですね、一定の部下には情報は共有していいけども、その隣にいる部下にはもしかしたら情報を共有しちゃいけないかもしれない。なんだけれども同じ空間の中にいる際についついそこを共有してしまうようなところがあるんじゃないかなどですね、やはり情報共有をするということが必要な場面もありますけれども、特にこうした、まあ、特定秘密に関わるようなことっていうのは厳格さが求められますから、そういったことが、まあ、全ての隊において徹底されるということがやはり必要だというのは強く感じますね。防衛大臣、給与の1ヶ月分の自主返納を発表されておりますけれども、川中の問題をめぐってはですね、特別防衛監察が実施される予定です。すでに辞任を否定されているわけですけれども、大臣 の責任の取り方についてはどのように、今後のさらにこの不祥事が拡大をするということになれば、今のような処分では足らない可能性というのはあると思いますね。はい、また処分、これ発表されましたけれども、この説明責任についてはどのように考えでしょうか。どういう意味でしょう。今日発表されてですね、同時に処分発表されたわけですけれども、国会やあるいは国民に対しての説明、これ十分に尽くされているとお考えでしょうか。いや、まだまだでしょうね。はい、実態全容も明らかではないわけですから、そこはやはり説明してもらわなきゃいけないですね。本当にいかがですか。朝日さん、どうぞ。朝日新聞の伊沢です。昨日の会見と同じ質問で大変恐縮なんですが、代表選をめぐって、枝野幸男前代表が赤松元議員に代表選立候補への意向を伝えたということがありました。まずこの受け止めをお聞かせください。ございません。誰が誰と会うのは自由じゃないですか。特にその代表選で、どなたが出るかということに関しては泉代表の立場から何かないですか。何かあると思う。誰が誰と会うとか誰が出るとか、何かうちの党でダメとかね、規制されているものはないと思いますよ。分かりました。これも同じ質問の恐縮です。代表自身も、代表選に向けた姿勢というのは改めてお聞かせください。党代表選は、我が党代表選管の今の想定では9月中だと聞いています。党代表としては今7月ですしね、とにかく今現職の代表として全国各地党大会で決めた候補者擁立をとにかく達成させるべく今全力を尽くしている最中です。そういった意味ではまだ現代表としての職務がまだ今はそこに全力を尽くす時期であってですね、次の代表選のことについて今考えるという状況には至っていません。はい、それはいつになったらご自身の、その出る内緒は出ないという判断ができるというふうに考えているんでしょうか。さあいつでしょうね。関連でもう一点なんですけれども、泉代表昨日の X でちょっと読んでいいですか。どうぞ。はい、歴史や伝統を敬い子、国と国民を愛する、平和を守る、国民生活を豊かにする、多様性を認める、金権政治を打破する、民主党、立憲民主党になる次世代を育てる、これらを念頭に党を運営してきた、国民に安心していただける現政権を作るというふうに投稿しております。これはこれまでの党運を振り返りつつ立憲政権を作るという、今後の決意を示したというふうに捉えられるんですけれども、これは代表選への出馬を表明するという意図が含まれていると考えていいでしょうか。面白いですね。いろんな妄想が膨らみますね。朝日さん、私の X の投稿は書いてある通りです。はい、以上です。わかりました、ありがとうございます。他にいかがですか。フジテレビさん。すみません、フジテレビと言われてちょっとびっくりしました。朝テレビの鈴木でございます。よろしくお願いします。今の代表選の関連ですけれども、代表ご自身がどうかというのは、お伺いはしませんけれども、昨日連合党代表の会見、それから共産党の関係省局長が会見を開きました。でやはりその連合が考えていることと共産党が考えていることというのがやっぱり違うなっていうのが、誰も感じたんじゃないかなと思いますが、立憲民主党の代表選においてですね、
その、まあ、連合との距離感、共産党との距離感、それぞれどういうふうに持ったらいいかっていうことが争点になりうるのかどうか、このあたりはどういうふうにお考えでしょうか。ねえ、代表選って誰が出るかもわからないし、もしかしたら一人しか出ないかもしれないし、そしたら争点になるもならないもないし、ちょっと予想はつかんですわね。なので、まあ、現時点で、でも基本的に他党が何を考えているとか、あの党の外がああだこうだっていうのは、まあ、全く出てこないかどうか分からないけども、争点っていうことではないんじゃないかなと思いますけどもね。はい、あとはまあ、そんなに、じゃあね、今の立憲民主党で、まあ、そんなに何かあの全く違う路線が存在してるんですかねというふうにも思いますけどもね。あの、これ代表がその次の代表選に対して、まあ、こういう議論が深まったらいいなと何か期待する部分というのがあったら教えてください。いや、それはあらゆる議論が深まったらいいですよ。それはもう外交から安全保障から経済からね、もうあらゆる問題、やっぱりこれ我が国のリーダーを選ぶ予備選挙みたいなもんですから、はい、もう全ての論点において盛り上がることが必要だと思うんですね。一番挙げるとしたらどこが盛り上がる？いや、それは別に私から言うことじゃないですね。はい、ありがとうございます。他にいかがですか？テレビ朝日さん、どうぞ。朝日の森本です。すいません、一言なんですけど、あの昨日 の、 その連合との会談の後に、あの連合の吉野会長のが、まあ、先の都知事選で共産党とのこう協力によって票が流れてしまったのではないかというふうにも言及されました。で、またその夕方の小池書記局長、共産党の小池書記局長の会見では、まあ、それを否定する形で、まあ、連合東京が小池知事の方を応援したということで批判をしました。で、泉代表は昨日のぶら下がりでは特にその今後の方針などについては答えてなかったように感じたんですが、改めてちょっと立憲民主党としての考えというのを聞かせていただきたい。まあ、あの場外での戦いが賑やかになっているかもしれませんが、戦ったのは、ね、出馬を決意をして立ち上がったのは蓮舫さんだし、まあ、その蓮舫さんの選対陣営の中でさまざまな選択をして、ね、最善を尽くして当選に向かって取り組んできたことですから、まあ、そのそれぞれが分析をするのは自由ですね。だけども今選対として何が敗因だったなんてことを決めてもいない状況の中で、あのこちらから何かね、あのせいだとかこれがこうしたからだなんていう話ではないと思いますね。ですから、あまりその誰においても決めつけをするべきじゃないと思いますよ。あの、まあ、知事選に関しては、まあまあ、そういうことなのかもしれません。今後 の、 あの、まあ、次期衆議院選挙などにおいての、まあ、関係性、今、まあ、一つ前の質問と似たようなことになるかもしれないんですけれども、今後どうしていくかというところについてお願いします。その意味では、なんかあの、ね、毎日さんの、ちょっと私は今日朝、あの新聞を見てちょっと驚きましたけど、あの立憲民主党は今全国的に基本的に連携をしているのは国民民主党です。それはあの全国皆さん回っていただいたらこれ間違いないことであって、そこがなぜか点線になっていて連携模索って書いてあって、で全国的に共産党さんと連携しているかというと連携はしてないんです。でもそれがなぜか連携って書いてあってですね、二重線になっちゃってて、これはちょっと間違ってんじゃないのという気はしましたんでね。全国的なあの我々の認識等のスタンスということで言えば、あくまでまあ国民主党とは連立政権の可能性があるということも言ってきているし、すでにある種県内においては住み分けをしているところもあるというぐらいに全国的な連携を進めている。一方で、ね、共産党さんについて政権を共にするということはこれまでも否定をしてきているし、そういった意味での話し合いをしてきているわけではないということで、まあ、そこの距離感というか立ち位置は皆さんに正しく理解をしてもらいたいなと、はい、思います。時事通信さん、
通信の塚です。今の選挙協力、選挙候補調整等についての関連の質問なんですけど、例えば愛媛1区ではですね、先日候補者より参加されましたけれども、すでに国民民主党の石井友さんという方がいて、非常に残念だと。で、立憲民主党に対して、候補者共闘できるように、候補者を取り下げてほしいというその依頼もしているんですね。で、記者会見も開いてその旨発表しているんですけれども、例えばこういったところですとか、千葉5区なんかでもやっぱり国民民主党は候補者を統一したいという意向を示していますが、あ、本当に、あ、そうかそうか、はい、岡野さんの方が先に出馬、あ、そういう意味で、あ、そうかそうか、活動しているので、はいはい、話し合いしたいというような意向を示してますけど、こういった、連立を共に組めるかもしれない国民民主党と競合しているところ、交渉はいろいろあるんでしょうけど、すでに国民民主党の候補者がいるのに後から出してしまったというところをもう一回取り下げるとか調整していく意向というのはありますか？あらゆる可能性は僕はあると思っていて、玉木さんとはそういう話もどこをどう下ろすっていう話の前にね、包括的に競合するのはやっぱり良くないよねっていう話はこっちからもしているんです。で、今紹介してもらった選挙区についてはそういう事実はあるもののね、例えば石川1区では立憲民主党がすでに前回総選挙に出ている人がいるところで国民主党の新人が立ってしまったとか、岡山1区でも立憲民主党が前回戦って次ももう議席獲得に向かって頑張っている中で候補者が立ってしまうとか、実は逆の事例もあるので、これやっぱりお互いにそういうのを続けていくのは良くないよねっていうのはこちらからも玉木さんには言っているところなので、一方で確かにね、国民主党は国民主党で各地に候補者を立てたいというモチベーションというか当然あるし、立憲民主党も立憲民主党で例えば愛媛で考えたときに、それは県と松山でやっぱり立憲民主党に政権交代をしてほしいと期待をしている方々はやはりかなり数多くおられる、そういう方々の期待にも応えなきゃいけないというものがあるものですから、そういうことをいかにしてやはりこう立憲民主党国民主党双方で、これ繰り返し僕言ってますけど、双方で違いを強調したらいくらでもその政党違う政党なんだから、あの政策が違うこの政策が違うっていっぱい出てくる、スタンスが違うとかいっぱい出てくるけど、でも多分違いを強調してたらいつまでたってもまとまらないよと。だからまとまれるものをいかに作るかじゃないのっていうのは僕からはやっぱり言いたいですよね。で、そうやってまとまった時には多分候補者調整っていうのはさまざまできてくる話になると思うので、一日も早くそこにたどり着きたいなという思いです。すみません、別件になるんですけども、都知事選で、蓮舫さん勝利を目指して頑張っていたと思うんですけど、結果的に3位に終わってしまったということなんですが、長妻政調会長は都連会長としても引き続き使命を果たしていきたいということで、辞任は否定した形になるんですけれども、これ誰も責任を取らなくていいんですかね？これ、知事選ですからね、例えば京都府知事選にしても島根県知事選にしても、基本的には県連で体制を組んで、そしてその県連の中で選挙をやって、その結果が出て、その後やはり県連としてどう考えるかということがあると思います。長妻さんがそういう発言をしたとするならば、それはいわゆる立憲民主党東京都連の人たちに向けておそらく言ったことであろうと思うし、それを受けて東京都連の中から、どういう声が上がってくるのか、次の会合がいつ開かれるのかという話にはそれはなるんだろうなとは思いますが、基本的にはその県連内、都連内の話ということですね。NHK さん。NHK の高橋です。都知事選の話に関して、大まかな受け止めなんですけれども、蓮舫さんが3位という結果に終わったことについて、この結果についての受け止めと、敗因、現時点で代表どのように見てらっしゃるかということ、まず、現職が負けたことのない都知事選に挑むということそのものが、大きな決断を要することであり、現職は圧倒的やっぱり有利なんですよね。そういう中で戦いを挑んだということは尊いことであるし、もちろんその中で
さまざまな想定通りいかなかった点、これはあると思います。でそこは実はまあ党本部でもつぶさに分かるものではないところもあるので、どのようにまあ蓮舫陣営として一つ一つの判断をしていったのかというところで検証していくほかはないんだろうなというふうにも思います。まあ、あの岡田さん、うちの幹事長はまあすでにこの陣営の中でやはり本来取りに行くべき中間層というか、無党派層が取れなかったということの事実をまあどう受け止めて、その無党派層を引きつけるために何ができたのか、何をするべきだったのか、まあ、そういうところは特に考えなきゃいけないポイントだというふうには感じますね。その中間層をどう取りに行くかということ、まあ、都知事選の蓮舫陣営でという話ですけれども、今後 その立憲民主党にとっても、まあ、これはその課題となりうるのか、まあ、また次の衆議院選挙に向けて、その中間層を取りに行くために、どういうふうにやっていかれるのか教えてください。まあ、今回の都知事選がすべて総選挙と同じということにはやっぱりならないわけですが、まあ、特に、ね、さっきも別な方の質問であったように SNS 上においてあるいは YouTube だとかにおいて、本当に例えば蓮舫さんの情報は有権者に届いていたのか、あるいは他の候補の情報はものすごく届いていたかもしれないと考えたときにその取り組みは十分であったのかということも、まあ、問われていくというか、まあ、そこも検証しなきゃいけないことですね。なかなか実はその見る限り争点を作るっていうことが一つ大きなこのいった選挙における重要な要素ではあるんですが、まあ、争点を作りにくかったあるいは作れなかったというところは作りきれなかったというところはあると思うんですね。で一方でじゃあ石丸さんに例えば争点があったかといえばそれは争点は実はなくて、なくてもそれだけ取ったということも今回のある種教訓というか分析材料にしていかなきゃいけないと、まあ、そういったところを考えていきたいですね。最後に石村さんに関して、まあ、今回そういう争点がなくてもまた組織がなくてもこれだけ その票を獲得した石丸さんというのはその立憲民主党にとってこう驚異的なのか、どういうふうに言ってもらっていや個人云々ということよりももしかするとさまざまな仕組みシステムというところも考えなきゃいけないなと思いますね。石丸さんは石丸さんのパーソナリティなり石丸さんの特徴があってのことだと思いますが、それを、ね、他の人たちが同じようにするということにはやっぱりならないので、はい、そこは立憲民主党は立憲民主党としてまたどういうふうに対策を作っていくかということですね。奥田健二さんです。ファクターの宮島です。野党第一党が首都東京で看板の女性候補を立ててこれほどひどい負け方をしたと、で選挙制度は違うしいろんな状況はありますけどやっぱりあってはならないことが起こっちゃったんじゃないかと、まあ、天井が落っこってくるぐらいひどいことなんですけど、問われてるのは危機感なんですけど、これをどれぐらいの期間と受け止めているのか、それをまず伺いたいですね。こんな巻き方したらやっぱりプライドがもうズタズタになるような巻き方だと思うんですけどね、どう考えておられるんですかね、立憲民主党というか泉さんは。うん、まあ全てのね危機感や我々の考え方を皆様がそのまま受け取っているかどうか、それは皆さんに、まあ、受け取ってもらう側の方の問題かもし問題というか受け取り方かもしれません。我々は我々でさまざまな考え方を持っています。この大事な東京都知事選挙、我々もそれなりに力を尽くしましたからね。その結果がこうだったということはよく認識をしています。まあ分析されるそうだけど、まあ都連、まあ昨日長妻会長お話伺っててもどこに危機感があるのかなと、こんな巻き方して、
いわゆる選挙区で10人立てても比例も含めてですね、復活含めてもう何人当選できるのかっていうぐらい、これ別に東京の問題だけじゃなくて全国の都市部で立憲というのは本当に票持ってないんだなっていうぐらい、実際に小池さんはストレスでもステレスでも自公でこれだけ票が出てるわけですから、だからそういう意味で、本当にその太陽戦なんつってますけど、立憲の本当のすごい危機だっていう認識を持っておられるのかどうか、それが全然伝わってこないんですよ、党連からも立憲民主党の本部からも。それはどう考えになってるんですかね。いや、それはこちらで考えます。他にいかがですか。読売新聞さんどうぞ。読売新聞峰と申します。先ほど国民民主党との競合多くの代表最後に違いを強調していたらまとまれないのでまとまれるものを作りたい、で、そう1日前にそういう場所にたどり着きたいというご発言があったかと思うんですけど、国民の玉木代表はかねてから国家の基本政策に関する協議をしませんかということを再三の提案されていますが、現時点で代表のお考えはいかがでしょうか。協議をしませんかじゃなくもうやってますよ実は。はい、じゃあ玉木代表と泉代表の間、いやもう我々でお互いに話をして舞台を作ってます。我々で直接じゃないですか。もう始まってます協議は。それはなんか党幹レベル、はい、まあまあ党の何らかのレベルでやってます。わかりました。あと昨日のぶら下がりの中で吉野会長の方から大きな政党が小さな政党に対して配慮しないとなかなか小さな政党の活動は難しいんじゃないかという発言がありました。これ国民と立憲のことかなと思うんですけど、この発言については代表どのように受け止められたでしょうか。そうですね、僕はよく2003年の民有合併の話をするんですね。やはりまず本気で一緒になると一緒にやるという決意を持つかどうか、これは大事だと思いますね。もちろん大きいところが小さいところに配慮をするそういう姿勢を持ってやりたいですね。ですから民有合併の時っていうのは小沢一郎さんは自由党の代表でありましたけども、やっぱり大きな塊を作らねばならないということを明言してまとめに行くんだという姿勢を明確にして、ですからさっき言ったように姿勢としては違いを強調するのじゃなくて、やはり一致を目指してお互いに一致できるようなやっぱり提案もしてですね、そして一致に向かっていくということがありましたから、まあそれはお互いにそういう思いを持つことがとても大事だと思いますね。最終的には見えるんじゃないですか。はい、他に見てるのどうぞ。日本テレビの倉本です。よろしくお願いします。都知事選の関連に伺います。先ほど泉代表が蓮舫さんに対して現職、強い現職に対して戦ってその勇気を表したい、勇気に対して敬意を表されたと思います。そのお言葉を何らかの形で蓮舫さんに直接お伝えする機会があったのか、ないしその都知事選の当日や翌日に何か電話で何かコミュニケーションを取ったりなどありましたら伺います。最後蓮舫さん選挙終わって、数日後ですが国会を回られて、その時私もお会いしまして、まさにねぎらいの言葉をかけたと、はい、その以前は何か電話とかでコミュニケーションは特に、はい、わかりました。ありがとうございます。フランス店さんと、はい、皆さん端的にご質問ください。2点、お伺いしたいと思います。東京都知事選プラス良かったのは投票率が 60% を超えて、やはり政権交代、するときは必ず投票率高いものですが、これをどう維持していくかということと、あと2点目の石丸さんの支持者10代20代30代若い人が多いと、期日前投票でも初めて入れたという人も多かったと聞いていますが、10代20代30代にどう働きかけていくか、以上2点伺いますですね。今党の中に僕が言ってるのは、特にこの情報を得る媒体が世代ごとに全く異なっているので、
その今までのように街頭演説しているから伝わりますとか、ビラを巻くから伝わりますとか、メディアに出れば伝わりますということ、あるいはまあ皆さんいて申し訳ないけれども、新聞に出れば伝わるということでもなくなっているというのがまあ実情ですからね。その意味では石丸さんが一番ちゃんと若い世代の使っている媒体に合わせた情報発信、情報提供、呼びかけをしていたということになるんじゃないかなと思います。で、そういったことをもっと組織として、政党としてもちゃんと向き合って取り組まないといけないということがまず大きいと思いますね。そして確かに投票率が上がれば政治が大きく動く可能性が出てくる。これは今回は小池さんの体制を変えることはできなかったけども、確かに事象としては石丸さんが大きく票を取ったっていうのはこの高得票率のある意味象徴でもあると思います。で、かつて民主党が政権交代を果たした時っていうのはある意味その今回の蓮舫さん的部分と石丸さん的部分が相まって当時の民主党政権の誕生のような、若い世代から年配の世代までみんなが新しいものを求めて投票率が上がって政権交代になったという気がします。そういった意味では確かに石丸さんと蓮舫さん合わせれば相当小池さんと競るような票にはなるわけだから、こちらが立憲民主党側なり蓮舫さん側とすれば、やはりいかに石丸さんのような取り組みを大事にしていくかということになるし、石丸さんたちの側にすればもしかしたら自分たちの取るべき層はしっかり取れたけれども、じゃあどうやってそれから本当にトップを取ろうと思ったら伸ばしていくのかっていうのを、お互いにそこを問うているような状況じゃないかなと思いますね。小山さん、最後に短めにお願いします。45分には確実に出発しますので。すいません、新潟に行きます。16時16分に載せます。すいません、統一教会問題についてお伺いします。差し戻しということではありますけれども、一つ最高裁の結果が出まして、先ほどマスコミフルオープンのヒアリングの方参加させていただいたんですが、被害者の中野さんが国会はやはり最高機関なんですねという感動の声ですとか、弁護士の方々からも国会ヒアリング2年前のものですね、その時の議論というのが最高裁 の, 弁護士に任意として反映されていたというお声があったんですよね。これについてのご感想どうぞ、はい、国対ヒアリングなどはですね、一時期批判を浴びたこともありました。それは我々としてやはり本来問題を起こしているのは自民党の側であったり、あるいは別なところなんだけども、目の前の役人に対して時に厳しい口調があったというのはずっと3年ほど前ですかね、ありましたけども、それ以降の国対ヒアリングっていうのはそういったことの反省もしっかり持って誠実にまた時期をよく見て開いてきました。それによってかなりさまざまな成果が出てきているというのは本当事実でして、ジャニーズ問題しかり、そしてこの旧統一教会問題しかりなんですが、当事者の方からお話を聞く場っていうのは実際には国会がほとんど作れてないんですよね。ですからまずはこの立憲民主党の国対ヒアリングでまさに当事者の生の声が世に伝わってですね、そこを起点にして物事が動いていくっていうことのお役に立てたという意味では、大変我々にとっても良かったなというふうに思いますし、でこれからも真実をえぐり出すということに取り組んでいきたいですね。はい、ありがとうございます。都知事選の様子を見てもですね、大変盛り上がりが見られたと思うんですね。はい、でそれは事実だと思います。ただですね、ネットメディアのコメンテーターとかによく見られるんですけれども、立憲が立てた候補だ、正確に言うと立憲の支持者とかが立てた候補なんですけれども、そういったところ の, 認識とかですね、それから市民の方々が問題を持ってこちらで勉強会をやられているところに、共産党の議員さんというのは最後まで聞いていらっしゃるとか、問題を抱える市民の存在がですね、共産党という言葉でこう消されてしまうというかですね、そういった傾向が見られたかなというふうに思うんですね。はい、それからですね、蓮舫さんのもう出さなきゃいけないんで、
はい、間に合わなくなっちゃうんで、その分の時間もらえますか、はい、すみません、すみません、短くお願いします、はい、その分の時間いただきたい、はい、であの蓮舫さんの演説ってちょっとですね、あの都議とか国会議員の皆さんの応援演説に比べてですね、少しあのこうちょっと上品だったというか、踏み込みがあのちょっと弱かった印象を私は持ってましてですね、でまずあの生活、すみません、ご質問をお願いいたします。際にいらっしゃる方のあのちょっとですね、まあ少し距離を置いている感じがあったんですが、大きな問題があの都政に残されてしまったというところであれば、あのお礼参りという感じでですね、お礼演説会という形でまたあの都議の方とか国会議員の方と東京都内回られてですね、あの問題の方再認識してもらうという演説会持たれたらどうかと思うんですけども、いかがでしょうか。蓮舫陣営さんなりに伝えたいと思います、はい、ありがとうございます。すみません、以上で終了します、はい、ありがとうございます。いってらっしゃいませ。